はい、どうも、まことチャンネルやでー。新年ハオ。去年の年末から、ずっと昨日まで、ずーっと正月やっとって、もう、YouTube のことも全部忘れて、で、今日が YouTube 染め、撮影、今までやったことないことに挑戦しようかな、っていうんで、何がええかなーって考えたら、だいたいまあどこの家でもある、冷蔵庫開けたら、もうストックしてある、獅子肉かエビを置いこうかなと。どこでも大体獅子肉とエビはあるはずや。で、どっちしようかな思ったんやけども、エビ使うて、エビ新醸の汁、それと、エビのこう、レンコンのはさみ揚げ、なかなか和やろ。それしようかな。え、なんで獅子肉にせへんかったんや、言うたら、エビ新庄、ね、聞こえやろ。で、獅子新庄だ、獅がこう、三つになるからもう、ドボンやな。関係ないか。すまへん。エビを、まあ、特にブラックタイガー。こう、ちょっとまあ、皮むいていこうかな、という。これ、どこの家でも大体、冷蔵庫開けたら2キロや3キロぐらいこう、ストックしてあるブラックタイガー。こう剥いていくんやけども、エビの殻を剥く。尻尾を持って足を取る。足を取る。足を取る。何だろう。尻尾を持って足を取って、で、こう。殻を尻尾から前の方に向いていく。エビ真珠を作る。ベッド抜けるんだ。おお、いけたで。で、ブラックタイガー言うたら、ちょっと個人的に嫌な思い出があって、思い出、若い時に、一回りぐらい上の、いや、ぐらいちゃう、一回り上の、おっさんにおちょくられて、お前、ブラックタイガー相手、お前、顔見たことあるかって。ない。そうやろ。ブラックタイガーいたらの、ごっつい顔してんと。もうそんなもん、見られへん。まして、店になんかもう並べたらえらいことになるから、ごっつい顔しとるさかいに。ほんで、あれ、ブラックタイガーいたら顔ついてないね。言うて、おっさん、に押してもうたりか、おちょくられた。で、それ聞いて、怖っ。うわ、そうなんや。ブラックタイガーってそんな恐ろしい顔しとんや、って。で、まあ、ことあるごとに、こう知り合いに、お前ら、ブラックタイガーって顔見たことあるかって。みんなないって。要は、買い物に行ったことないような連中ばかりやからな。見たことない。そやろ、ってブラックタイガーってえげつない顔しとるらしいと。ほんで、まあ、顔取って売っとんねん、言うて。で、それ何十年も、何十年もみんなにこう、知ったかして自慢して言うか、ずっと言うとったんやけども、その嫁さんと買い物行った時に、スーパー行って、ペット見たら、ブラックタイガー、顔ついとるよ。頭ついとブラックタイガー売ってあって、え、普通やん。普通のエビちゃんやん、これ。あれ、もう、ずーっと何十年も騙されとった。ブラックタイガー、えげつない顔説をずーっと信じとる、わいと同じ不幸な人間をいっぱい作ってもたっちゅう。で、今はもう、ブラックタイガーの顔は、普通のエビちゃんやで説をずーっと今、布教活動を続けとん。よどんかい。いや、もう冷たい。んで、背わたを取るって言ったんやけど、あんのかな？でれん。なんか見たら、もうほんまにこう、ねじょねじょに潰してもらったけど、あんまり、あの人はこう、エビの感じがないから、あかんような気もするけど、なんだね、和食って。よいしょ。
はんぺん、なんかこれも一緒にこう潰してこう団子にするらしい。何でしょう、これとこれを何でしょうか、これとこれをこう、いやいや、もうほんまこれ、片栗粉大さじ2って何に対してやねん。お、これですかね、岩塩。なんかもう、やっと感がある。魔法の粉。この魔法の粉もおもろいんで。あの、これはワイの話なんやけど、ワイの知り合いがあの、焼肉屋行っとって、で、そこの焼肉屋めっちゃうまいんやで。で、ずーっとこう、通っとって、いつもその焼肉屋の大将がホルモンに、こう白い粉をパッと振って、で、あの、こう揉んで焼いて出してくるんやけど、めちゃくちゃうまいらしい。で、何の粉やろう思て、そのワイの知り合い、ずーっと通い詰めて、で、もう聞いてもええやろな、って。大将、その白い粉は何なんって。味の素を置いて。なんかしない、ええような気せん、これ。大きさちゃうな。7つできた、7つ。ラッキーセブン。次、レンコン。160円も積んでて、こんなちょびっと。高ー。びっくりやな。皮を剥く。綺麗んねやけど。あ、で、むず、こんなんだった、これ。醤油がどれぐらいかは俺は分からんけど、辛い、辛そうやな、これは。600ワット3分逆やったかな、300ワットじゃない、600ワット3分油どないしょうな、もったいないな。いや、いいで、次エビンドにするから。もうちょっとどっか入れてみよう、ここに。しょしょ、あ、いかへんの、怖いな、これな。水が抜いたら大丈夫、うん、甘さの方がいい。いや、甘さの方がいい。わかった。これエビだもんエビ心情ではないような気がする。よいしょ、よいしょ、お、いけたな、うん、なみなみ。これ絶対辛いで。しょっきりか。うん。家にしとこうか。うん。かもち神社とりと。とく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 。新年こえら。いやこれもやるな、なかなか、うん、うまい、うまい。え、それ、これ何、うん、エビ神社、うん、うん、つけだった、つけんで、えって言うとね、レンコンの歯ごたえだけどな、うん、こっちの方が美味しい。うん、嘘、私ハサミ揚げやの。
この1ヶ月前ぐらいに撮った動画で、え、なんで、ちゅうなんか、しょうもないタイトルの動画撮って、その中で、焼き物をこう作った、焼き物。で、それが出来上がっていったんやけども、これがそう。なかなかええやろ、これ。動画の中では、土器みたいやったけども、まあまあ、もうこれも土器やけども、まことって言えるかな。まことってこう。これがわしの方の作ったやつで、で、まあ、色塗りは向こうの先生がしてくるところから、やっぱりこう、ええ感じにできたやんな、これな。で、これが嫁ちゃんの、うん、まあ、なかなか、ええ感じ。で、せっかくこれ、できて、あとコメントで、できたやつ見してや、悪だろうから、言うて、結構、まあ、そういうコメントもらおうて、で、ただ、見せるだけやったらおもろないなぁ、言うんで、これに、こう、料理を作って、で、こう、載せて、で、こう、見てもらおうかなぁ、なんやけども、前にも言ったけど、米も炊いたことないから、んで、ちょっとしかもこの、清水のこの焼き物やから、和食がええなって言うんで、で、和食を作って、で、これに盛り付けて、ちょっとみんなに、見てもらおうかなっていう。で、今日は多分出番ないけど、これ和チキ。和チキが、見えるか、こっちか。見えるか。和チキが作った、これ、刺身の、醤油とわさび入れるやつ。これ、なかなかええな、で、向こうの先生も褒めてくれたんやけどな。で、あと、おまけで、これ、嫁ちゃんが作った、ぐいのみ。ええやろ、これ。わし、酒弱いからな、今も朝からこう、ちょろっとだけこう、ビール、まことチャンネルでビール飲みやけども、すぐあかんなる。でも、チャリまであかんなったやろ。ちゃうか。まあまあまあ。で、何の話やったっけ？